というわけで上田紫苑さんとご一緒なんですが、はい、あなたあれですね、プロフィールいじりましたね。バレました？去年までなんか趣味料理って書いてあったし、あ、特技料理って書いてあったんですけど、あのついに母親に怒られ、恥ずかしいから読みなさいって怒られ、あのプロフィール特技のところを暗算にしました。暗算、私一応珠算検定2級持ってるんですよ。へえ。で今さらながらも特技これはやばいなと、ない、特技ないってちょっとこれはまずいなと思って思いついたのが暗算と思って。暗算ってそれいわゆる願いましてはって、願いましてはあのバーって言っていくとできる。誰かの一時会になるか分かりませんが、ぜひ球場でお祝いしてください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。